結構仕草によってあの人となりって変わりますよね、そういうわけで、まあ、逆を返せば役によって仕草とか口調とか態度とかって、変わってくるような気がしますが、例えばあの漫画っぽい役、魔女の役だったりするとちょっと妖艶に指一本一本からこう物を触れるときは着地していくようなイメージだったりとか、あと、まあ、妖怪人間だったときは普段あまり文明的なものに触れていない生活をしているっていうことで、まあ、普通の人間だったら見過ごしてしまうようなところに驚きを入れてみたりとか、そんなこともしていましたね。あとはそうだ、幽霊とかやったときも、まあ、幽霊っぽい仕草とかあるのかなとかって一つ一つ考えながらやってたような気がするんですが、これってあのモデルファッションショーのウォーキングとかについても同じことが言えるのかななんて思うんですが、よくあのモデルウォークやってみてよみたいなことを言われたりするんですね。で、大体期待されているであろうモデルウォークというようなものっていうのが、おそらくあの腰に手を当てて足をクロスさせながらプリプリっと歩いて、であの肩を揺らしてバーンみたいな感じでポーズをして、でキュッっていう感じで戻ってくるみたいなのをやれって言われてんのかなって思うんですけれども、でも大体そういう時って私服だったりそういうのじゃない服を着てたりして、いやこの今の洋服を表す歩き方は想像しているようなもんじゃないかもしれないって言うんですけれども、なかなかそれがのなんか言ってることと求められてることっていうのが一致することが認識がなくてですね、まあ、本当に画一的なモデルウォークがあるというよりは、その時の服とか服の素材とか色とか、あとかかってる音楽とか、あとその場所の雰囲気っていうんでしょうか、あと床の素材なんて言うんでしょう、なんかそういうその TPO に合わせてどんどん歩き方とかスピードすらも変わってくるんですね。ポージングもどんどん変わってきますし、その時々打ち出される女性像っていうものが変わっていくんですね、まあ、なのでそのモデルウォークなるものをしてっていうふうに言われて、多分それに近いだろうなっていうような洋服を想像することもあるんですけれども、やっぱり音楽とかによっても変わるんじゃないのかなって思います。あのだからなんかできないこともないんだろうなとか思いつつ、なんかそういう服じゃないとなって思ってしまう頑固者の私もいたりします。まあ、なのでその時その時の表現するようなお洋服に合った歩き方を、まあその場でしてって言われたらするんじゃないのかななんて思います。まあ、でも恥ずかしいからあんまりなかなかこう歩けんって言われちゃうと照れちゃうんで、まあ、なきゃないでスルーしてもらった方がいいかなと思うんですが、まあ、でもたまにやっぱり昔ほどじゃないんですけれども、あのファッションショーの舞台に立ったりするとやっぱり楽しいなって思うので、最近はやっぱり年に 1,2 回ぐらいになってしまってるんですけれども、まあ、もうでもあれですね、SS は終わりましたね今の時期は。なので、次はあの AW オータム&ウィンターが待ってますが、まあ、トーコレとか行きますよ私なんて言ってしまいます。結構あのモデル業界ファッション業界の人にもう歩かないんだと思ってたみたいなこと言われるんですが、私はやめてません、歩きますよ、ということで気軽に皆さん声かけてください。三菱電機プレゼンツアンナエニータイムアンダンテ、まあ、ちなみによくあの話題になるのがあの海外との日本の仕草の違いですよね。外国の人が見て日本人が不思議だって思うのが、電話をしながらお辞儀をしているってあの仕草がなんかすごい新鮮に映るみたいですね。なんかやっぱりアジア人ないし日本人ってすごいお辞儀の文化だみたいなのがあったりとか、あとそれがあの実際に目で見るより先にアニメーションで見てたりするんですよね。なのであの、まあ、もしもしっていう言葉を使ってたりとか、電話しながらこうあどうもどうもどうもとかって言ったりするとすっごい嬉しそうにあどうもどうもって言ってるみたいな
どうもどうもって言われたりするんですけれども、アニメ専攻でみんなの印象、仕草のイメージがもうインプットされてるっていうのも面白い時代だなぁなんて思うんですけれども、まあ、よくあとあるのがあれですよね、日本人がやるこっちおいでってこう手を招く動作が、あの海外だと失神って追い払ってるように見えてしまう。これでも本当にあのナチュラルにやってしまいそうになるんですよね。でえみたいな感じで見られてしまうので、あのなるべく海外では手のひら上に向けて指をクイクイって、でもこれなんか日本でやるとちょっと逆に生意気に見えたり偉そうに見えたり怖そうに見えたりしちゃうので、ちょっと歯がゆいところではありますよね。まあ、それからあと仕草で言うと、あの心理的な仕草から読み取れるものっていうのってあるんですよね。まあ、例えばあの鼻を触ったりするのが緊張して嘘をついてるんじゃないかとか、でもその前の今自分が前の人にいる人になんか興味があったりするしたり、あと照れたりしてるかな、そうなると鼻を触ったりする、まあいろいろ諸説あるみたいなんですけれども、あとはあの手を組んでたりするとちょっとまだその人のブロックが硬いんじゃないかとか、あと足を何度も組み替えるのがなんかちょっとそろそろ帰りたいなって思ってたりとか、まあ一概にイコールでは結べないけれども、そういった仕草をのあの傾向を知ってたりすると、人間関係とかちょっと読めたりするかもしれませんね。ちなみに犬なんかはやっぱり言葉が通じないので仕草がすごい大事になってくるんですよね。あ今遊びたいなって思ってるかとか、あ今これ拗ねてるなとか、もちろん表情もそうなんですけれども、例えばあくびしてると、あちょっと緊張してるのかなとか、あの嫌だなって思ってるのかなとか、あと怖い犬に吠えられた後とかってこうプルプルプルって体震わせるんですね。あれはなんかこうちょっと嫌なことを払拭したいみたいなあの思いの現れた仕草だそうで、こういったあの仕草まとめてあるサイトとか本とかあの見てみるとあの面白いかなって思います。まあ、動物ごとにあのいろいろカテゴリーもあると思うので、興味のある方もぜひ見てみてください。エニータイムアンダンテ、またお会いしましょう。アンでした。